お湯が沸いたのでいつもの黒霧。見えないし。よいしょ。わあ。じゃあいただきまーす。うん、おいしい。うまい。よいしょ。今日はね、珍しくいつもの仲間が誰も来てないんで、フリーサイト一人なんですよね。久しぶりにこう静かなキャンプしてます。なんだか昼間もゆっくりとした時間を過ごして贅沢に過ごしてました。オートサイトの方にはね、知り合いも何人かいて、ちょっと先ほどからお誘いを受けてるんですけども、ちょっともう少し一人の時間を楽しみたいと思います。ほんと贅沢です。おお、今お呼ばれしたんですけど、なハエがいっぱい、うん、すごいハロウィンパーティー、すごいすごいハロウィン、ハロウィン、ハロウィン、すごい、なんか時々ね、ただいまの時間、9時くらいですね。ちょっとお誘いいただいて、お仲間さんのところでちょっと飲みに行って、戻ってきました。ちょっと寒いんで、焚き火をつけようと思うんですけど、なかなかつきません。よいしょ。どこ行った？土かな？雨も降ってきて。風がないんでね、まだ今日は快適に過ごせそうですけど。夜中どうなるかな。ちょっと楽しくおしゃべりしたので、いい気持ちになってます。一人でこうやって酔っ払ってるのって初めてのことかな。これもなかなかいいですね。あ、酔っ払ってる。もうちょっと焚き火を楽しんで、それから寝ますね。
いや、雨が結構ね、強く降ってきたんですが、今日は風がないので、良い時間を過ごしています。まだ9時過ぎたところ。でも、一人で酔っ払ってます。いいなーしか出てこないです。卵焼き買ってきたんで、これを切って食べます。
卵焼きいただきます。おいしい。空も青空出てきました。このままやめばいいですね。いい朝です。少し待てば止まるんだ。あれだ。あられが溜まって、雪になっています。タイヤは夏タイヤ。撤収も完了しました。風と太陽のおかげでだいぶ乾いて、あとはタープがもう少しなんですよね。だいぶ乾いたかな。雨も止んだんでゆっくり帰ります。Alles Gute für dich. Lass uns doch Freunde bleiben, das haben wir so gesagt. Ich mach mir keine Illusionen, denn das Leben ist hart. Und immer wenn ich irgendwo deinen Namen sehe, zerfällt alles in mir.